かしな鹿と少年がおりまする。待ってくださいっす、おやっさん。ねえおやっさん、ハル様はどうしてどこへ消えたんでしょうか。兄貴、前田の祭りに行きましょうぜ。うまいな。そーれそーれ、おっとっとっと。よっ、どうした、この一つもう一つ。あ、お尋ね者。今年もこの季節がやってきた。加賀前田家主催お祭り一番野郎決定戦。司会は私、前田家随一の口だけ野郎。そして解説の前田利家だ。今年もすごそうだぞ松。はい、目が離せませぬ。さあ
定前回の優勝者は前田圭司さんですが、今年はどうでしょう。解説の利家様、優勝は圭司さん。圭司頑張れ。やるでも祭り騒ぎで他の連中に負けんじゃねえぞ。ここで目立っちゃいな注目証明。おっと、解説から熱き優勝宣言。だがどうだ、全ての参加者は燃え上がるばかり。なんだよこの盛り上がりは。それがしは守るためにこそ槍を振る。お前にも守るものがあるなら正々堂々勝負だ。殿、こりゃ解説やってる場合じゃねえ状態。加賀の男児を守るは松の務め。最初剣舞、いざ存分に振るいまする。きたきた、上がってきた新たな櫓だ。皆様の盛り上がりが松目に火を灯しました。伝説の松様が踊り出た。なんでオフ系を盛り上がれ。ラランと櫓がさらに天へと伸びる。刑事、もう始まっていますよ。急ぎよ。ヤックラソーレ、ヤックラ、ヤックラソーレ、ヤックラ。うわ、乗ってる場合じゃねえ。乗せてくぜ。刑事さん、頑張って。語り継げ、踊りまくれ。松様だけに松代まで。武家の女は文武両方、料理に踊り、縁屋コーレでございます。いいぞ松、それがしも縁屋コーレだ。すまない、野郎どもに飯を振る舞ってやってくれ。ここんところくなもん食ってへんだ。まあそれはおかわいそう。では後ほど特製弁当を。港のあれじゃ海に出る気も失せるかもな。ん、何の話だ。それらしいのは分からんぞ。朝霧にもうまい飯をいただいた。よって気合十分。お前の頑張り決して無駄にはしない。みんな土俵割っても勝てじゃねえからな。女とて夢め侮りませぬよう。海の目次より手応えないぜ。犬千代様のごとく一暴れさせていただきまする。小物をいじめて喜ぶ趣味はねえよ。それがしが流れを作るまで無理はするなよ。面目なし。さあかかってこい。いくらでも受け止めてやる。乗るしかねえぜこの大波に。よを見届けることが私の新たな夢にございます。腹減ってきたな。おにぎり食っていいか。Yeah!
ったら船をやる。野郎ども付きでな。やるか。
スを吹く。待って待って、兄貴。間違えちゃいけないよ。でぶっ飛ばしてやりゃ簡単だったか。やるぞ。後ろ姿についていくだけでなんか安心するよな。弾は踏むなよ。一気に一気に攻めようか。夢くらい見ろよ。ん？俺が悪夢だと？前での花？知らせるもんな。知らせみろ。あんなからくり作れるなんて、実は結構頭いいのか？
やるってのか。もっともっと束になってかかってきな。桃太郎は鬼に負けた。
励ましとけさ。昔語りの嫌われ者、憎まれ役の逆襲よ。みんな、これだけ力が出ないのか。よし、いやよし、かい。あいつがいるだけで華やかな気分になるぜ。海賊様のおとりだ。やろども、俺の鬼っぷりしっかり見とけよ。船出したんだ、最後まで諦めはしねえ。もっとかぶいた俺が見たいのかい。やるってのか。ついと、ふんばしを締め直そうか。あいつ、なかなかブリバリじゃねえか。これは頭から終わりまで。船に乗るには銭が六文ばかしいるらしいぜ。雲の上のお偉いさんに愛されてるやつは違うな。やつ、なんという高みに上り詰めているのだ。光の鬼よ、つけてもらっちゃったよ。
やるってのか。こんなすげえやつがいるって誰も信じてくれねえよね。命知らずはカボチャと一緒に煮込んでやるよ。何よりも鬼らしく何よりも悠然とだ。決めてやる。表なら痛いし裏なら痛いでどう。兄貴の手にかかりゃ毎度毎度の楽勝よ。決まるぞ。いくら鬼でも食らっちゃいけねえもんだってあるよな。下したか。兄貴、異国の海に渡るんじゃないんですかい。まったくでさ、異国の海へ渡るんじゃないんですかい。渡るに決まってんだろうが。だがな。だが。いいから今は黙ってついてこいってこった。そう、そりゃねえぜ、兄貴。すまねえ野郎ども、だが俺にはてめえの夢を叶える前にやっておかなきゃいけねえことがあるのさ。あの男のためにな。